はい、タイガーです。というわけで、本日はね、こちら使っていきます。エサーチヒプノスということで、はい、まあ、最近エサーチたくさん使ってるんですけどね、うん、今日なんかね、捕食マナグリ多いということなんでね、はい、エサーチでね、ヒプノスをね、入れまして、はい、まあ、こんな感じでやっていきたいと思います。ということで、早速上げていきましょう。レッツゴー。さあ、一社に、なるほど、オイフェか。ヒプノス全く関係ないけども、どうしようかな。まあ、一旦ベリットから行くか。まあ、どっち出してもあんま関係ないけどな。まあ、一旦ベリットから行きますか、じゃあ。で、まあ、次ヒュップ出して、で、まあ、その間にね、使いやすいエスゴマ引ければコンボもしながらみたいな感じで。うわ、もう殴ってくる。早いね。しかも結構痛いかも。痛いね。まあ、一旦ヒュープ行くけども、あんまりよろしくないかもしれん、これ。で、これ風車で行きたいんですけど、フルフレアコンボ食らっても、まあまあ、まだ序盤だから大丈夫か。フェルグ2400も溜まってる ?2000。なるほど。相当相手いい引きしてますね。そしてこっちがオワコンな引きをしています。もうこうしよう。つながれたらつながれたらしゃあないとしか言わない、これ。正直もうこうしていかないと、勝てなさそうなんで。あらま。あらまだわ。グノーまでやられちゃったよ。あ、でもまあ、ウィブ引いたからまだ参るか。こっからやな。まあ、ただ、次フェールノートとか引いても2段スキルだから、出すとこ難しいなってのもあるし。普通にしんどい。なるほど。これは一旦罠でも置いとくか。なんかシールド置くよりも、なんか罠置いた方が相手が嫌かなみたいな。まあ、アタック見られたら終わりなんですけど、所詮 B 罠かっていう。どうしますかね、これ。うわ、もう引きが。まあそりゃね、こんなデッキ使ってて引きに文句言っちゃいけないからね。うわ、今なんか引け取ったら次飛ばせたかもな、ワンちゃん。でもまだある。まだ終わったわけじゃねえで。お、フェイルノートだ。まあね、まあもうこうするしかないよね。うわ、そこ出るか。そこ出られたらちょっともう勝てねえな。これフェイルノット取られて、ああ、それはきついな。まあ相手さすがにフェイルノット消してくるでしょう。3枚返ししてくる説もあるけど、飛ばせんよね、まだ。そっか、オイフェス1500出るのか。まあ、ただ。ペトラ引け。ペトラ引いても無理か。ポルカだ。まあ、できることはやろう。一応シールド。いやけど、もう無理やな。もう2ターンぐらい早くポルカ引けてたらね、この猫のとこに、猫のとこにポルカ置けてたら、まだミラーあったかもしれんけど、もはやそれでも負けるか、俺。そいつに負けるの嫌や、嫌やけど、耐えた。耐えたぞ。でもペトラ引いても無理か。そうなんだよな、ペトラ引いても無理なんだよな。ないよね。ああ、
ということで対戦アーサー社。さあ続いて宝飾まなぐりです。はい、まあで一応先に言っておくと、あの S8 のねヒュプノスリーダーはね強くない、本当に。うん、それはマジで、あの誤解ないように先に言っとく。まあやっぱ S8 だったらね、アマテルにぶち込んでみたり、うん、それこそこうやってね毎ターンちょっとずつとかじゃなくて、もう一気にズドーンって置けてコンボもすぐ強くてみたいな、アマテルだったり、あと何があるかな、ちょっと名前が全然出てこんけど、何やったかな、まあなんかそこら辺が強いんですよ。うん、まあヒプノスもね5ターンで5000で 15% デバフっていうのは強いんですけど、別にデバフいらんからな、これ S8 にするんだったらね。あーメディスか、しんどいな。メデューサしんどいな。一旦ペダルいって、うん、まあデバフ効いてる 間にもうボコボコ殴って終わらしに行きたいですね、これは。ちょっと相手バフエグくないか、さすがにバフエグすぎでは。あ、ビナマリ引いた。これさ、もうウィブいったろ、一旦。うん。で、これウィブ取られたら、角ビナでいいよね。てか、引きバカ強えな。おっと。もっと舐められちゃう、舐められちょるな。引き強私舐められちょるな。おら食らえ、そんな舐めたセヘルしとったら いてこますぞ。ただこれでどんだけ捕食でされるか。アイシャも引かれた。うわセクミト、さあこれがどうなるか。うわ、グロい。なんだけど、これ一旦、ビナカマして、その後スーでもどうにかならんかな。うん、なんかもうそれでどうにかするしかないよな、正直。おりゃ。ああ、これビナスーじゃどうにか。トゥールだとスージどうにかならんな、これ。これ負けたか。こんだけエース投げ、おっと。その捕食量はもう、私、対応できかねますわ。ちょっと厳しいっすね、それは。こっちからしてんのかな。さすがにメデューサコンボ開けるのはちょっとやばすぎるよな。うーわ、もうグロい。まあ、てかどこ行っても無理だな、こんなの。ああ対戦あ外した。さあ続いてメルベでございますね。正直なんかもう勝つ自信なくなってしもた。なんかもう何回やっても勝てん気がしてきた。まあ一旦は出して、なんかもう気分がしんどいな、これ。あの引き勝てんかったらもう勝てんよな。なんで勝てんかったんやな、あれ。もう俺が下手だったっていうのは置いといて、にしても勝てんかったよな、あれ。まあ、相手が S 全部出したっていうのもあるけど、まあ、とはいえよな。さあ、こっから S5 連打してるよ。ちょびっと返せる。これさ、さすがに B3 から行きたいよね。
何を B さんに置くか結構センスだな、これ。まあ一旦ウィーブやりすぎ、ウィーブでいきますか。じゃあただコンボ封印は考えないものとします。はい、ここを行っちゃうとね、コンボ封印めちゃくちゃしんどいんですよ。そういうことね。そうなの、これがしんどいの。なんだけど、石たちの力でこの引きならゴリ押しでどうにかなるのでは。どっちかでいこう、スーパーいくか。おりゃで、これでスーが取られます。今のたまたまです。スーが取られて、まあカブベトラか。ちょっと HP も削りたくなかったんですけど、やむを得ず。で、次なんですけど、ヒュッポの差がもう一旦あるんだけども、ビナでは飛ばなそう。ビナでは飛ばなそうですね。さあ、これビナで耐えれるのか問題だな、マジで。いや、トゥーラで回復するよりビナだな、さすがに。回復するよりビナですわ。さあ、こんだけエース投げたよ。6ターンで5台エース投げたよ。さあ、耐えれるか。エースアタッカーは無理だな。マモン、ハルマル。サタンは、マモン無理。マモン、ハルマル無理です。ギリギリ止まるな。対戦、あざした。さあ、最後やっていきましょう。アマテル相手ですね。アマテルの S5 対ヒュプの S8。うわ、しかもこの引き。こりゃもうオワコンだぜ、ベイビー。はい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 。もはや気持ちいいな、これ。ここまで完膚なきにやられたら。完膚なきまでにやられたら、もう気持ちいいが勝ってしまうな、これ。成り打ち余ってるかな、これ。どうなんでしょうか。僕にはもうちょっとよくわかりません。そっか、風車の方が強いか。で、まあ、ヒュプノス行くしかなくて、こっちでいいか。そしてもうようわからんな、俺は。ここから何をどうすれば勝てる未来があるのか。まあそうなんですよ。S8 使ってるんでね。ここに関してはマジで文句言えないんですけど。にしてもちょっとっていうのはあんま言わんとこ。それを言っちゃダメだからね。お、やっと引けた。やっと引けたから引けてないみたいなもんなんだよな、これ。OK。一旦ね。一旦返しはな。あんま返せんけど。あんま返せんけど。フェイルノートだフェイルノートだ、しんどいよ。こっちも一応フェイルノート出すけど、あ、ビブの方が出したいけど、まあいいか。一旦召喚ばらまくことに価値があるね。まあいい位置、一応召喚はいい位置ですね。はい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 。ああ、相手の召喚位置悪いな。これ、ウィーブ行きますか。あ、ビナだ。これ、ビナの方が強いかもしれないな。これ、サタビナだな。一旦ビナが正解かもしれない。これ、アルカドコンボされるタイミングなんで、一旦ビナかな。ですね。でもこれしっかり弾いといて、で、そうするとこれもう一回回復入れれるんですよ。
うん、でダブコンあるけど、ダブコン使うのさすがにアフだから。うん、でこれで一回シールド貼ります。いや、あるよ、マジで。おりゃ。で、回復。どうよ、これ。ワンチャンあるんじゃない？ワンチャンね、でもこれ。これですらワンチャン。いや、でも4枚返しされたとして、2手は耐えれんか。シールドあるとはいえ、厳しいか。ああ、厳しいな。これでも負けか。いや、一応まだシールドあるよ。あ、トゥルだ。あ、この旋回復、この旋回復まだ前んか。待って、この旋回復一応今の中で最前提ね。最前提っていうか一番マシな引きしてる。え、これ奇跡の逆である。イグナツ切ったよ相手。これバイセさ、ポルカのカットでどうにかならん。ペトラは無理よ、それだけは無理よ、それはダメっすよ。対戦あざした。